皆さんこんにちは、こんばんは。相変わらずね、じっちゃんは430メガのねアンテナを作ってるんだけど、先日さ話をしたね、このここの給電部のね部分をなんとかね作ってみようと思って、このエンドキャップだよね、50ミリのね塩ビパイプのエンドキャップを買ってきたんで、でこれをねこんな風にさカットしてみた。でこれにねエレメントと給電部のね、どうするかな、直接つけるかな、どうしようね、これをねこうここにこのブームのねはまるようにさカットしてみたわけだ。こんな風にね、そこから見るとさ、ちょっとこうマジックでねいろいろ印をさつけてるんで、ちょっと汚くなってるけど、だいたいこんな感じになるわけだよね。でこれをさこのネジでねここに止めてやるというね感じにしようかなと思ってねやってるんだけど、さてさてこれからねどんな風にさ持っていけばいいかね、わかんないんだよ、わかんないっていうかまだねこうはめてみてさ一番いいね方法っていうか方向っていうかねやろうかなと思ってる。でここをねどうやって止めるかな、ブームにねここが触れないようにしないといけないわけで、早い話がこんな感じになるわけだよね。こんな感じでパカッとかぶせようかなと思ったんだけど、この穴はもうちょっと上の方が良かったのかな。あとはね思ったよりね狭いんだよね。ここに穴を開けられるかが問題だね。ブームにね干渉しないようにさつけないといけないわけだよね。まあこれでこれはねこのエレメントはちょっとじっちゃんが寸法を間違ってさ曲げてしまったりだからあれなんだけど、ただねもうお先のさエレメントにつけてしまったわけだよ。これをねこれ取れるのかな、これがね正式なエレメントなんだけど、これをつけたいわけだよ。ここにねあれなんだけどね、ここをねどうやって止めるかな、ここをどうやって止めるかが問題なんだけど、でもあれだよね、ここはさ曲げてやればいいかな、曲げてやってね最終的にねをね、こうやって曲げてみた。こうね、曲げたんだけど、どうなんだろう。これでどうかな。
これをここに止める。どうやって止めるかが問題だよね。で、こうなると、こうなって、あとはね、ここにコネクターをつけるか、ここにね、直接給電をするかさ、っていう問題があるんだけどね。これで、こうなるということだよね。で、こうをこのネジで止めてやると。これはね、この調熱器はさ、あれだよ、普通のね、ボルトにつけて調ネジにしてやるやつなんで、まあ、回ってしまう。で、ついた、ついたね。これでいいんじゃないかな、このやり方でね。このやり方で多分いいと思う。最終的にね、これはマジックで書いてるんでさ、このライン関係はね、後で消すんだけどさ、大体これでいいのかな。ちょっとね、裏はこんな感じ、中はね、なるんだけど、このブームとさ、このエレメント部分がね、接触しないように気をつけないといけないね。まあでも、これでいいかな。まずね、これでやってみよう。これでやってみよう。あと、コネクタをつけるか、つけられたらね、コネクタをつけると、まあ一回ね、設置してしまえば問題ないんだけど、コネクタつけてた方がね、取り回しはね、いいと思うんだよね。なんでこれをね、ちゃんと仕上げていこうかなと思います。ということでね、今回は給電部のさ、考察っていうか、どうやってね、給電部を作ろうかと、ない頭をね、ひねってみました。以上、ご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。